落書きはおそらく時期の神様の仕業だ。だとするとあのワンちゃんはビッグカフーナだ。ビッグカフーナ、時期の神様たちのリーダーだよ。ビッグカフーナを怒らせたら取り返しがつかないことになる。大丈夫よマヌ、よく見て、アロハエコモマイ、こんにちは、ようこそって書いてあるわ。面白い、次の曲のタイトルがちょうどアロハエコモマイだ。そうね、四季の神様は何でもお見通しってことかしら。寂しくて落ち込んで元気でない時、どんなに心細くても隠れなくていい。どっしり構えていればきっと大丈夫。希望少し盛り上がりすぎたみたいだな。まったく調子外れなやつらだぜ。ちょっとわはぬい、ビッグカフーナを怒らせるようなこと言わないでよ。心配すんなってマヌ、カフーナマタタ。よし、次はこの曲で盛り上がろうぜ。カモンレディース。びっくりして卵を産んじまうかと思ったぜ。ビッグカフーナを怒らせるとどうなるか、これで分かったでしょ。そうかい、じゃあ次はお前さんがやってみな。オーケー、それじゃあ行ってみよう。僕と一緒に歌ってくれるのは、前引きの浜辺で出会った可愛い子ちゃんたち、ウィングマヒレの皆さんです。お願い、そんなに怒らないで、耳ぐらいで済んでよかったよ。どういう意味？あ、ほら、羽の先まで真っ青にされてたかも。もう、もういや、私帰る。あ、待ってよ、最後まで一緒に歌ってくれないの？あの青くてちっちゃいやつがいなくなるまでは無理だ。また今度にしてちょうだい。私たちなら前利きにいるから。まあ、どうするのマヌ。飛んでいこう。
本当にあなたなんですね。違う、僕はスティッチ。スティッチ、なんで俺たちの邪魔をするんだ。スティッチショーだった。だったら初めからそう言えばよかったのよ、スティッチ。それじゃつまらない。ねえスティッチ、もし君をショーに出してあげるって言ったらもういたずらしないかい。スティッチショーだったらいいかもなる。ほら、スティッチだったらいい。いいよ。オーケー、次ママ。一緒に歌えて嬉しいわ。みんな僕のお花。お花は家族。みんなスティッチのお花になりたい。なりたい。私たちみんなあなたのお花になりたいわ。お前がいい子でいれば。なげた。スティッチ、マッシュ。一滴ミーハ。一滴ミーハ。二滴バーバー。二滴バーバー。山田パスバー。可愛い子。